俺のゲーム金になったけどお前の野球金になったんって聞いたらめちゃくちゃやばい空気になってあれは本物のエイム。あもう格やめていいぞお前。うるせえぞとか。あとは個人配信で叩いて終わりよ。最低。最低。来た。前までゲームっつったら本当にゲーマーのためだけのものやってんけど。ねえもう陰キャの集まりだったのにね。ゲームやってますってタレントのようななんかイメージが悪いみたいな風潮も昔あったらしいですよね。そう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 。今ないっすもんね。むしろ言った方がいいみたいな。言ったらマジであのお前まだやってんのってガンガン言われるから。そう俺まだやってるって言われるのがだるかったんですよ。大人になっても的な話っすか要は。ああそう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 。あそういうこと言う人いるんだ。俺ね結構喧嘩になったことあるんですよそれで。あマジで。同窓会の時に野球部のやつと話して、はいはいはい、まだやってんのお前みたいな言われて、けど俺一応投撃で賞金取ってたから一応金は稼いだんですよね一応ね。あはいはいはい、でいや俺のゲーム金になったけどお前の野球金になったんって聞いたらめちゃくちゃやばい空気になってマジででも相手が悪い。そうそうそう、まだやってんのゲームって言ってくる方が悪くないですか。さすがにそれ相手が悪いですね。確実に相手が悪いですね。そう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 。じゃあちょっと突っ込んでくるわ。やがいっす。オッケーオッケーな。帰り道も塞いとくわ俺が。オッケー頼むよ。あー動かせなかった。ごめん壊せよ。いやめっちゃスモーク。ふざけんなよ。俺か俺が悪いんか今のは。いやでかすぎる。オッケー、ありがとうございます。素晴らしい、さすが立川。やっぱ立川これから背負っていくのお前やわ。会話を背負っていくのお前。マジか、やっぱそうか。うっちらそうかなと思ってたんですよね実は。今の編集で確信した。あれは本物のエイム。あもう格やめていいぞお前。あマジ。俺全然やめる。全然やめちゃう。見ると帰ってくる。ミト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 。いつもと違う空気。俺がやる、俺がやる。ナイスナイスナイス。今の倒さないの無理。ごめん。今日もう俺がいいとこ見せたいって言ったよ。大丈夫、もう1ラウンド目のクラッチかっこよかったね。大丈夫。あそこ取ってくれてでかかったか。そうやって先輩が若手をこうやって持ち上げてくれないと嬉しい。うるせえぞとか。嬉しいんだよ。毎日この手順だったんですか、フルパ。いや毎日こんな感じ。いや今日はケンキ君いるから多分テンション高いと思う。ちょっと立川がそうちょっと高ぶってる。ちょっと高ぶってる。ちょっと売れたがりだね。あーマジか。売れたがり。数字が目の前にあるからさ、数字が。ちょっと売り落としてるやん。あー数字が。ハーフマイティングもよし。どうぞー。ナイスナイスナイス。はいナイス。これ勝ちました。おいおい、あげらんかよ。父の背中の献金だぞお前。おぉそれは勝つんだろ。言うたらじゃん。父の背中もうほぼ何もない。何もない。お前それ勝てたら。それ無所だよ。ほぼ無所属。それあかんだろ。おぉ待って、僕は父の背中のダステルボックスを牛の背中の正宏と言い間違えた。どういうことだ。ほんまにどういうことだ。そういう間違い何なんすか。いや間違えちゃうんだよね。いや言ってる可能性があるわ、否定はできない。わかんないから。ダステルかもう全ゼロやもんな。正宏やから。俺 HP 8だよ。はい、で HP 8待つよ。はーい、どうか来たー。いおー、引っついたなおい。はい、身についてんなおい。ドグちゃん選手カチカチ。あれ実カチ。あ、RJ来た。いらん、これほかそう。こいつマジで。え、ちょっと臭い。え、いや、アホなる。このマンダル使ってたらクラスでいじめられる。あ、言えることはないでしょ。さすがに炎上してほしい。いじめられるクラスで。マジで炎上してほしいこいつ。ナイス。拾いました。拾いますね。これカキカキじゃないやつ、これ。なんか違う。なんかカキカキじゃないやつ、粉番じゃないやつ、これ。捨てる。ピカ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 。これ捨てるわ。ピカピカ。粉番だってなんすか。粉が出るんですよ。勝ったらパッシュンっつって。そんなんです。大体ここら辺やってくる。で、俺あの乾燥肌なんで粉がいっぱい出るんで、それも合わせて。なるほどなるほど。アトピーなんですよ。それいじっていい。全然大丈夫、全然大丈夫。もう出たし、ナイス、はいナイスナイス。あと10秒。おこいこ。スパイクを設置。ナイス。これ。
あー、惜しい。そっちだよ。そうか。惜しかった。いやー、でもうめえな。ヘブンちょっとね、落としたんだよね。いや。いや、まあでも伝えるのは厳しい、やっぱり。あの、今のタイミングで。雰囲気、あ、ちょっと雰囲気悪くさせるの、お前だよ。いい感じ気づきな。いい感じ気づきな。すいません、そうそう。あ、そこなんや。起こす。ベイトじゃん。しかもベイトできてない。こっちがさっきの一言聞いてたんだ、やっぱな。ごめんな。根に持ってるな、これは。ちょっとデス数一つ増やしたくなるよな、あれは。ごめんな、本当に。悪かった。今押しがボール重なれば、あんちゃん。もううるさいな、お前ら全員。静かにゲームやれ、静かに。すいません、すいません、じゃあ。もう、うちょで、いろいろお前、あややや言って、ほんまにもう。あ、待ってくれ。あ、2人。いや、もうごめん。しょうがない、しょうがない。いや、やばい。ナイスコラー。空気悪かったな。確かに空気悪かった。なんかされた？チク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 言われて、結構やっぱメンタル傷ついたっすね。あ、やっぱそうだよな、確かそうだよな。まあ、俺若手なんでこういうのパワハラで訴えれるんで、やっぱ。ちなみに確かは、ま、もう若手じゃない。いやいや、まあ孫さんの年下なんで、こういう時はね、パワハラって言ってればなんとかなるんでね。まあけどね、別に同じ組織に属してるわけじゃないから、パワハラもそうもないよね。まあパワハラもそうだね。逆に強い。格ゲー業界は、格ゲー業界ででっかい会社なんですよ。みんなが助け合ってるから。あー、傷ついた。確か上手だったよ、上手だったよ。いや、確かに本当うまかった。本当ですか、小池さん、ありがとうございます。いや、マジでお前だけ。いや、もう真帆さんに言われても、なんも思わん。小池さん、ありがとうございます。いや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 。じゃあ俺、なんかね。あー、もう。いやごめん、あのヘブンでも音はしたよ、ね、それは言うんだな、それは言うんだな、音はしたマジで聞こえんかったな、俺。あ、でも集中してるから、しょうがない。いや、もうイヤホン買おうかな、あの全部青になってる。あ、安かった。あ、本当ですか。そう、めっちゃいい、やっぱいいわ、これ当日楽しみだな。え、そうなんですよ、当日はマジ楽しみなんですよね。あっちだって女の子だってあれでしょ、あのさやちゃん強いでしょ。赤野ちゃんがダイヤ踏んでたはず。はい、強だよね。いや、でめちゃくちゃ強ない。でカルビもいます。カルビだってゴールドだし、そう、普通にエイムめっちゃ鬼みたいな強いし、カルビ500レベルの猛者なんで。でもカルビさんは、あのめちゃめちゃエイム強いんですけど、うちが強いし、マジでイノシシみたいに来るんで、詰め待ちしたら多分勝てるかもしれない。あ、確かに。そうですね、セカンドね、こっちがファースト勝ったら 100% セカンド詰めてくるんで。これ詰めません、絶対にこれ詰めませんか。そう、しかもみんなで固まってね。そう、しかもあいつはなぜか知らないけどロング側を詰めたがるんで、だいぶ分析進んでるな。武器長い、武器短いやつなのに。そうね。みんな合わせだったらあいつ絶対主導権握っちゃうんでね。ね、俺配信見るたびに詰めませんかって毎回言ってるんですよ。そうだね。あれ相当な数言ってますよ、あれ。そう、しかもあいつムカつくのがなんか今考えたんですよみたいな感じ言うんですよね、毎回。毎回それしか言うてへんやんけみたいな。詰めませんかみたいな。今考えたんですけどみたいな。あえてみたいな感じで言うんですけど、絶対やるんでね。カルビ見たら多分15秒ぐらい待ってたらマジで絶対顔出してくるんで。見たらマジでずっと定点で置いてたら、しかもスローで出てくるんで、あいつ。あ、そうだ、そうだ。それをずっと張り殺して、そう、あのギスラフ狙いどうする。そう、雰囲気悪くして。あ、なるほど、なるほど。それでいこう。かわいそう、なんかあれやな。それでちょっとピークやめませんかってもう向こうに言わせたら終わりっすよ。そう、あ、すいませんって言うんで、そんなの終わりさ、あいつ。そうカルビから積んでいって、あとは個人配信で叩いて終わりよ。最低や。個人配信で叩いて終わり。アップすぎ。え、落ちた、完璧。あれ、確かゲーム切断、何、確か切れたの。え、あれ切れた、うちや、確か切れんなよ。え、活躍できへんから。うちやん、そうなん、あれ、いや、切れてる。自分がゼロ切れやからって切れるとか、そういうあれなんかなって。俺、うざ、僕耐えてるだけやんけ、俺、みんなのために。なんなん、ゼロ切るとか言って。うるさ、もう僕耐えるのやめようかな。4体ですよ。
これ目視だ、目視入る。これいけるよ、いけるよ。おー、ナイス。おー、なるほど。元気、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 マジか。今の中の並び方やば。マジで。ケンキ君がなんでいきなりそこで勝負しようと思ったかっていうと、黒人さんのナイフです。あ、そうなんですよ。そうそうそうなんですよ、はいはい。黒人さんのおかげなんですよ。いやいや。あら。ナイス。マックかな。マックだ。ナイス。ナイス。いや神。ナイス。マーゴさん。マーゴナイス。マーゴシー選手ガリガリ。いやガリガリ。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 めっちゃ受けてる。めっちゃ受けてる。ガリガリ。よかったよかった。調子ってすみません。めっちゃ受けてめっちゃ受けた。いやテンション上がってたしいけるかなと思ってちょっと前接したんですけどすみませんちょっと失礼でした。すみません。ガリガリだま普通に悪口やんけど。いやほんますみません。すみません。調子悪い。やっぱ無所属何でもいけるからな。いいね。いい推し。